はい、こんにちは、ジャムです。今回は、スライム軍団動画撮ろうと思います。ということでね、コメントでリクエストになったステージ26、こちらをちょっと今回はやっていってみようと思います。ボスに関して、エリートモンスター情報で、まあ、重武装の騎兵隊長、定期的に部下を召喚し、毒属性耐性が高いということで、まあね、仲間を呼ぶタイプなので、しっかり仕留めていかないと、ボスでやられちゃうよという感じですね。まあ、そこ気をつけてやっていきましょうと。いう感じなんですが、どうしようかな。まあ、ここに関して言うと、女海賊ですね。左右をすり抜けてくる、やつが出てくるステージなので、なるべくね、ドラキュラを左右にうまいこと配置して戦っていきたいかなという、とこがありますね。なので、まあ、最初のうちに、そうだな。まあ、これはちょっと、こんな感じで消しますが、なるべくね、ドラキュラを、うまいこと、右の角と左の角にね、それぞれ、ちょっと行って間に合わなかったか、置いておきたいかなという感じですね。まあ、ただ、初日はまだ、女海賊出てこないはずなので、まだ大丈夫ですね。次あたりしっかり準備しておかないと怪しいなという感じなので、ちょっと待ってね。まあとりあえずパズルをしつつ、まあこの辺でちょっと、ずらしておこうかな。で、次のターンでレンチ5つ消しをする準備をしながら、行きましょう。ほら来た。女海賊ですね。左右すり抜けがあるので、まあちょっと注意していきたいという感じっすね。まあもちろんね、角にこだわることはないんだけど、角の方が、まあうっかりすり抜けたり事故ったりが少ないかなということなんで、まあわかりやすくいくならこんな感じかなという感じ、いうとこですね。はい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 。まあここまでは、割と順調なんじゃないかな。まあ、ただちょっと、ごこげしできるものがなくなってきた。さあ、どうしようかな。まあ、ちょっとレンチ4つで消してみるか。レンチ4つ消す。なんか落ちてきて、ちょっとつながりましたね。こうなったら、まあ、コイル5焦げし入れますか。はい、女海賊来てますが、しっかりね、ドラキュラで処理ができてますね。オッケーオッケー。よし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 。これは、どうしようかな。まあ、ドラキュラ5焦げしを、入れましょうか。ちょっとね、一匹遠いんだけど、あ、ラッキー。一匹遠いんだけどと言ってたら、近くに落ちてきましたね。オッケーオッケーオッケー。いいんじゃないか。で、毒液散布することで、エイミーのね、中毒状態の敵にダメージアップの恩恵も受けれますよ、という感じですね。まあ、あとね、エンジニアもエイミーもね、ミサイル撃つんだけど、ミサイルがね、結構弾幕強くなってくると、まあ見てて楽しいっていうね。個人的な好みの問題だけど。まあそういう理由でね、割と、エンジニアボットエイミーをね、組み合わせて使うことは多いですね。で、ここね、5の倍数の、ボス以外のところって言えばいいのかな。まあ5のつく、まあ5、15、25みたいなところは、少しね、違う敵が出てくるので、気をつけましょうという感じかな。まあただ最初の5日目に関してはむしろ女海賊のが厄介なので、まあちょっとしたインターバルみたいな感じもありますね。さて、ここどうしようかな。遠い。まあこれちょっと一回、3つ消しだけど消しちゃいますか。で、エンジニアはこっちのエンジニア消して、で5個消しを次しましょうか。はい、はい、はい、はい。おっと、危ない。
ちょっと、数が増えてくると、シロコウモリとかもね、取っていかないと怖くなってきますが、なんとか、なりましたね。オッケー。さて、次は、どうしようかな。まあ、エンジニアのごこげしを素直に、やっていくか。そうね。それでいきましょう。さあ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 、ごこげしの準備をしながら、戦力もね、一応キープできてますね。これなら、すり抜けの心配もなさそうだと。オッケー。よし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 。強めのエンジニアも作れましたね。次に持ち越せるやつ。そしたら、ここはね、ごこげししたいので、こっちで一体作ってから行きましょうかね。ほいほいほい、オッケーオッケー。うまいことしのげてますね。これどうしようかな。中毒状態の敵に当たるダメージ200でかいんだけど、ミサイルの爆発範囲広げるのも、まあ良さそう。うわ、なんかあれだな、光ミサイルの数増えるのもね、楽しいんだよね。3つとも欲しいな。まあ一応真ん中取るか。レアリティ高いんでね、出てきにくいかなということで、真ん中をね、優先して取りましたよという感じですね。オッケー。さらに、ドラキュラでも、四つ消しがで、あ、五つ消しができる。そうね。まあ、9日目なんだが、まだね、ちょっと女海賊出てくるから、ね、ドラキュラね、くっつけちゃいたいんだけど、持ち越しのために。まあ、ただ、一旦ここは、コインでも消して、様子見ましょうかね。あと4手。これ、エイミー4つ消し入れて、5個消ししましょうか。はい、オッケー。で、あと1手か。あー、まあでも、コウモリの5個消しも入れれるかな ?1、2、3、4。5手でね、こっちのドラキュラは後で消せるので、あ、でも今ちょっと動かしといた方がいいか。こうしときましょう。うっかりね、事故ってくっつけられなかったりするのも嫌なんでね。持ち越される前に、ちょっと戦力はね、固めておきたいかなとは、言ったところ。さあ、ボスクルー。そしたら、まずは、ドラキュラをご攻撃してしまいましょう。で、強めのドラキュラ作る。あとは、3手だから、3手か。3手しかないのか。これもね、くっつけちゃいたいような気がするんだけど、ボスがね、ちょっと倒せないのも嫌なので、まあこっちで戦力ちょっと増やしたいかな。どうすかな。しっかり仕留めないといけないタイプのボスなので、ちょっと悩みますね、これ。持ち越しだけ考えるんだったらボットくっつけとくのがいいんだけど、ちょっと不安なので、後ろの方に戦力増やしたいかなという感じでパズルをしてますね。オッケー。なんか落ち込んで手数増えたので、これだったら、そうね、まあコインの、三つ消しも入れながら、ボット寄せてくっていうのがありですかね。ただ4手あるか。まあ、後ろで、コウモリ5個消し入れてもいいな。4手あるなら。1、2、3、4。ああ、違う。1手足んないのか。5個消しはできないと。なると、そうね。まあ、だったら、ちょっとね、ボット寄せときましょう。さあ。大丈夫かな?ちょっと不安なんだな。ちょっと不安だね。しっかり火力が、あ、足りてた!オッケー!よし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 。そうですね。で、しっかり仕留めないと、ボスがね、一人で歩いてくるんだったら、体力満タンだったら別に、耐えられるんですが、今回の場合ね、部下を連れてくるタイプのボスなので、すり抜けられちゃうとね、そのまま、ズドンと、後ろからね、追撃が入ってやられちゃうということで、まあ、結構慎重にね、しっかり、仕留めていった方がいいタイプのボスですね。
Are you okay? どうしようかな。五個消し、指輪で入れましょうか。で、コイルで、この段で入れましょうかね。さあ、そしてだ。コインの5個消しを入れていきましょう。お、いいね。初日プラ1。初日プラ1が来たんだったら、これね、来たターンね、恩恵受けられるんですよね。だから、あ、でもなんか、5個消しの準備してる間に消えちゃいそうな配置してるね。後ろでやる方が安全か。後ろでやる方が安全そうですね。これで行きましょう。OK。そして、さらに5個消し入れて、で、もう一回5個消しいけますね。OK。初日プラ1を次のターン生かすために、こんな感じにしておきますか。あ、でもちょっと待って。また女海賊出てくるから、そうだ、端に寄せといた方がいいんだね。うっかりしてた。11日目はまだ、大丈夫なのかな、この感じは。そうだね、オッケーオッケー。とりあえず、まだセーフ。ちょっと初日プラ1にね、乗せられてたわ。危ない。これどうしようかな。あ、でもね、このドラキュラ作れたんだったら、そうだな、次のターンでもう3つ消しして顔色の悪いドラキュラ2体作っちゃうっていうのも割とありなので、ちょっと女海賊他でしのぐか。基本的にはね、最初みたいに、ドラキュラをね、右端左端に置く方がいいんですが、今回は初日プラ1拾えてたのでちょっと予定変更しましょうかね。ほい。まあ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 、まだ、大丈夫ですね。女海賊来てるけど、エイミーのね、光ミサイルがうまく刺さってくれてますね。これね、まあエンジニアの攻撃、跳ねる回数増やしておくか。オッケーオッケーオッケー。光ミサイルで対応できてる。そしたら、ここでね、ちょっと、顔色の悪い男を二人作って、で、これをこっちとこっちにちょっと、配置しておきましょう。さあ、これでもう、通り抜けられないはず、女海賊は。この二人のドラキュラが強い。そしてミサイルどこへ行くっていうね。さあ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 、いい感じにミサイルも飛び始めた。よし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 。オッケー。で、初日プラ1の恩恵何で受けるかですが、6手しかないからな。あれ微妙だな。そうか、下で配置にこだわってる間に。ちょっと上も気にした方が良かったね。まあ、しょうがない。L 字で消すか。ちょっと損だけど。L 字で消しちゃいましょう。さあ、これで、あと3手。ほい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 。お、12ステップ増加。OK。そしたら、ここでちょっと5個消し入れて、ああ、どうしようかな。ちょっと、微妙なとこだな。次のターンで、5個消ししましょうか、それ。そしたら、あ、でもちょっと待ってよ。そうか。今のでやるとそうなっちゃうか。しまったな。あー、ちょっと失敗した。まあ、いいか。でも次で、5個消ししましょう。ほいほいほい。まあね、ちょっと細かいパズル失敗したとしても、両サイドにね、ドラキュラをしっかり配置しておけば、女海賊のすり抜けには対応できるので、まあなんとかなるんじゃないかなという感じですね。おい。そうだよね、そうなっちゃうよね。ちょっと失敗でしたね。さあ、そしたら、
お、なんかコインがいっぱい落ちてきた。まあちょっとライフ上げときましょうか。で、9手まで増えたので、まあちょっと手間かけても5焦げしてみるか。直接変換とかが出ればでかいからね。あ、斜め入れ替えもでかい。斜め入れ替えはめちゃめちゃでかい。初日合成にめちゃめちゃ役立つからね。斜め入れ替えあるとないとで間に合わなかったりするので、これはいいですね。で、15で、グリフォンが飛んでくると、まあグリフォンに関してはね、左右にうろうろしている分的が、当たりやすくなるから、ありがたいかなぐらいの感じで思ってますと。ということで、まあここもあっさり突破。さて、これどうしようかな。そうだな。ちょっと待って、これ3つで消すのもちょっと微妙だから、まあ4つ消しようか。4つ消して、ただエイミーがいないのか。エイミーがいないのか。しょうがないね。まあ次はちょっとレンチ5焦げしでいきましょうかね。ほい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 。女海賊に混じって、もう一人ね、なんか羽の生えた青いやつが横すり抜け始めたんですが、それもね、ドラキュラがいれば同じように対応できてますね。オッケー。で、ここで、レンチ5焦げし入れる。オッケー。おほー、いろいろ落ち込んくる。そうねー。まあ、次のターンで、ドラキュラ、5焦げしを入れていきたいかな。あ、ちょっと待って、どうしようかな。これ今5焦げししちゃってっていうのもありか。ちょっともう一手あったらな、こいつ上に上げてから消すんだけどな。あ、でもどうしようかな。1,2,3 で、次のターンで消すと、5個で消えるか。あ、まあちょっとこうするか。あ、そうだね。2桁ないのか、結局。今回のターンに5焦げしまで決めちゃって、次でね、4焦げしようかなという話をするなら、ちょっと2桁んないんですね。まあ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 。結構光ミサイルの弾幕も濃くなってきたので、ここまで来ればある程度安定かなという気はしますね。OK。OK。よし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 。まあ、ここは、2個開けましょうか。行追加。さらに7ステップ追加。で、後ろで5焦げして、おー。いつの間にやら18ステップになってる。まあ、結構ね、斜め移動ができるようになると、ちょっとでもあれだな、案外いい感じにコンボが繋がってるから、今回はちょっとコイン増えるやつ取りたくないね。まあこんな感じで行きましょう。で、さらにまだまだ手数があるので、5焦げしをやっていっちゃいましょうかね。これはね、どうしようかな。こうか。はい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 。で、こっちをね、後ろで乗せるとすると、それは手数かかりすぎるか？まあでも15手あるから、これ例えばこうして、こうして、さらに、こいつも寄せていっちゃう。これで、このターンのうちに、まあ初日プライチ頼らなくてもこんな感じで消せば、一気にね、5焦げし、6焦げしと決まりますね。さあ、ただ次で何消すかっていうのがちょっと悩ましいか。8手ある。8手ある。一旦コイン5焦げし入れて、おー、直接変換来る。
直接変換来たら、5手あるんでしょ？ 5 手あるんだったら、ここでこいつ作っちゃって、あ、違う、しまった。そうか。三つ消しでもいいから消して、次のターンにこいつの5個消しを入れようって思ったけど、間に合わないんだね。一手足りないじゃん。しょうがない。ちょっと失敗したけど、まあよしとしましょう。まあ多少失敗しても、すでにね、なんとかなりそうな戦力になってるからね。さあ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 、これで、ドラキュラでね、両サイドを借りつつ、取りこぼしたとしてもミサイルが飛んでいくということで、まあミサイルでね、うちの、すり抜けちゃっても、撃ち落とせますね、これなら。これどうしようかな。一旦4つ消しっすか。4つ消ししたとして3つ出てきちゃうから、これ次消えちゃうんだよね。だから、あんまり良くない気もするんだが。これ3つ出てきちゃうからね。あ、だからこういうことすればいいわけ？もしかして。ああ、3手あればな。こいつも巻き込めたんだけど、残念ながらこれで解放っすね。オッケー。まあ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 、最終形態まで作れたからいいか。もうちょっといけたんだけどね。手数さえあれば。まあそこは、しょうがないかなという感じですね。ふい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 。コインの5個消し入れて、一旦このターンはフィニッシュかな。と思ったけど、落ち込んで繋がる。そうね。次はエンジニア5個消しを決めたいので、どこで決める？ここか。そこですね。OK。いけてますね。よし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 。さあ、ここで、5個消しを決めて、これでいいかな？そして、まあ、持ち越しだから消しちゃいますか。で、あと4手。あと4手か。1,2,3,4。間に合うね。1,2,3,4。間に合う。OK。で、またあと4手。そうです。そうか。そしたら、このドラキュラをね、強化マスに入れておきましょうか。で、こっちも強化マスに入れて、ボスを迎え撃ちましょう。OK。これだったらさっきより、楽にね、ボスも削り切れるはずですね。オッケー、強い強い。よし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 。まあ、あとは、しっかりね、遠距離攻撃で仕留められますね。オッケー。そうだな。まあ、7ステップ。あー、いや、ランダムヒット狙う？ランダムヒットドラキラ。あー、当たんなかった。まあ、だったら、7手増加の方が良かったですね。ちょっと失敗。あ、これちょっとめんどくさいな。地形が。ランダムに入れ替わるやつ。これね、バトル開始時、各伝送陣にいるキャラクターはランダムに入れ替わる3回ごとに発動っていうのと、バトルに参加するとき、このエリアにいるキャラクターはランダムでチーム内の他のキャラクターに変わるっていう変換があるんで、ちょっとね、変換の方がめんどくさいんだよね。ここか。ちょっと変換があるのがめんどくさいですが、どうしようかな。ちょっと確認できなかったけど、落ち込んでね、多分、初日プラ1は消えてると思うので、消えてたね、やっぱり。まあ、そこは、それとして、ね、どうしよっかな。ちょっと変換が、毎回考えるのはめんどくさいので、
なんとかね、あんまり中央のね、魔法陣に触らないように戦いたいかなというところですかね。これは、こっちかな？はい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 。で、15ステップあるので、もうちょっと、パズルできるけど、次のターンの初日プライチの恩恵どうやって受けるかっていうのについても考えながら、やっていきたいですね。何をくっつけるのがいいか、ちょっと悩ましいところ、10手あるからまだ大丈夫。あと5手か。次のターンの頭にね、何消すかっていうのも考えながら、パズルしたいからね。後ろでボットの5個消しを入れましょうか。この形にしといて、ちょっと早かったな。ちょっと早かったな。で、変換のとこちょっと、コインで行きましょうかね。コインだったら変換されてもね、何も起きないので、こんな感じで行ってみれば、まあ、混乱はしないかなと。ふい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 、オッケーオッケー。ていうかあれか、コインいじる前に端っこに乗せる方が良かったかもしんないね。6手あるから、まあ前のターンにやっとけば良かったなと言ったのは、こういう処理をねしておけば、これね、プライチはね右に出るので、ごこげしになるんですよね。オッケー。で、あと5手あるからこれかな。宝箱消して、おお、コウモリオッケー。コウモリの直接変換はでかいですね。次は、どうしようかな。一旦5手あるから指輪消してから指輪消してから、あー、レンチ変換入れましょう。レンチ変換入れて12点になっちゃったな。そしたら、5個消しをもう一回して、そうね、16点、相変わらず手数が、落ち込んで増えてるところなので、まあ、少しね、パズルやっていってからにしましょう。繋がるね。これで12手か。まあまあまあ、12手ある。4手。これでどうすかな。次は。10手ある。結構あるな。結構あるな。そしたら、ここまでずらして、1、2、ん？ 1、2、3。あー、いや。消しちゃうか。ちょっと待てよ。これね、5個消しの、5個消しになるから、あー、そうか、そこに置きたいのか、むしろ。1,2,3,4,5 になるから、だから、あれだね、こいつを下に下ろしてから斜めに入れ替えるといいのかな？こうだね。そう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 、そういうことだね。オッケーオッケー。で、これだったら、ドラキュラのね、三つ消しでもいいから、初日プライチの恩恵また17点に増えてる。ちょっと待ってくれ。それはそれで困るな。パズルが終わらないっていうね。ただね、ちょっと真ん中の変換系に触りたくないから、どうしようかな。まあ、一旦ちょっと指輪5個消し入れて、14って、そうだね、14って、こうしてこうしてこうか。12って、こうかな？はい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 。で、10手で、これ、どうすかな？極消ししちゃうか、もう。もうしちゃうか。OK。はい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 。で、そしたら、あれかな？
むしろ変換でドラキュラになるのを狙ってみるか。これでだ。これで、次のターンの、初日プライチを、おお、オッケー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 。素晴らしい。ドラキュラになりましたね。予定通り。で、そしたらね、ドラキュラ黒い方を三つ消し、初日プライチの恩恵でやれば2体出てくるから、顔色の悪いドラキュラが、5体揃うので、顔色の悪いドラキュラ5体、5つ消しをね、次のターンか、にしましょう。これはなかなか、楽しい感じになったね。オッケー。そしたら、まずはね、初日プライチの恩恵を受けて、ここでね、顔色の悪い人2人にして、で、ちょっとね、強制変換の魔法陣から逃がす、で、次のターンで5個消しするには、ちょっと待て、どうすればいい？下に、2つずらした方が、2つをね、下にずらすのに、これ指輪消す方がいいね。指輪消せば一気にずれる。OK。これで次のターンで、ドラキュラの5個消しが決まりますね。これ気持ちいいな。これ気持ちいいな。OK, OK, OK。そうすると、レベルマックスのドラキュラが4体出てくるから、超強いという。あ、これは久々になんかいい感じになったね。楽しいわ。OK。よーし、素晴らしい。そしたらこれもね、ちょっと変換のところから、枠からね、外に出しましょう。ついでに、攻撃力アップのマスの中に入れましょうかね。で、このドラキュラも、ちょっと待ってね、どうしようかな。右に出しておきたいから、一旦こっちに逃がすか。はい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 。まあ、守護コウモリでもつけましょうか。真ん中のドラキュラ2体がね、かなり火力あるから、強いんじゃないかなという感じですが、もうサクサクだね。オッケーオッケーオッケー。素晴らしい。さあ、初日プライチの恩恵どこで受けるかですが、なんかもはやいいけどねっていう、まあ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 、オッケーオッケー。ランダム強化当てる。で、そうね、これパズルどうこうっていうよりも、レベルマックスのドラキュラを強化マスの中に放り込んでおく方がなんかプラスな気がする。そうだね。まあ、ただ、直接変換じゃないや、初日プライチの恩恵は受けたいので、次は、これを消していきますかね。よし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 。なかなかいいぞ。で、25日目。もうここまで行ったらなんか消化試合感はあるけど、油断せず行きましょう。いやー、このドラキュラ4体出てきたのは気持ちよかったね。初日プライチの恩恵も十分受け入れてるし、なかなかね、気持ちいいパズルだったかなと、いう感じっすね。オッケー。さて、あと4って、12ステップアップ。まあでもつい取っちゃう。取らなくてもいいかなとも思わなくはなかったけど、まあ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 。できる限りしっかり、パズルはね、やっていきましょう。あ、しまった。今のはちょっとミス。そうね。9ってあるから、お、10ってあるから、まだまだできると。さらに増える。どうしようかな。まあ、ちょっと変換のやつの中から、顔色の悪いドラキュラ新しくできたやつ逃がしていくか。で、もう一回、ボットがね、変換でドラキュラにならないか狙っていきますか。さらに、まだ15手ある。まだ15手ある。はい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 。じゃあ、後ろで5個消し入れて、指輪の4つ消しも入れて、レンチの5つ消しも入れる。はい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 。スムーズに来てますね、この辺まで。あー、真ん中プライチ、今更ちょっと取らないかな。まあ、このままね、今回は調子よくパズルができているので、このまま行きたいかなと思います。オッケー。いい感じだ。おっしゃ。エンジニアもレベルマックスできる。
これは久しぶりに、気持ちいい盤面になってるな。11手あるなら、このボコゲシも入れちゃいましょう。そうね。で、こんな感じか。おお、ドラキュラもいい感じに消えた。あと4手、あと4手。おーし、おーし、顔色の悪いやつ、もう一体出た。いいんじゃないか？これはなかなか、なかなか強い盤面ができたぞ、これ。全然確認してないけど、多分突破できないでしょう、これなら。オッケー。さあ、そしたらまた変換のマスから、顔色の悪い、ドラキュラ一旦逃がしましょうか。で、初日プライチの恩恵受けて、その上でだ。またこの変換の中にエンジニアぶち込んどくっていうのも一つ手だよね。ランダム強化、当たれ！おお、そこに当たる。それも素晴らしいね。そしたら、エンジニア、このマスに入れて、おっしゃ、ドラキュラ。おっしゃ。これちょっといいんじゃない？まあ、もう一人もね、ドラキュラになったら完璧だったんだけど、さすがにそこまでは望めないから。よしよし。そしたら、初日プライチの恩恵受けて、ドラキュラもう3つ消しちゃいましょうか。これでね、レベルマックスドラキュラさらに2体出る。やべえぞ、これ。すごい盤面ができたな。これじゃあ強化マスにぶち込んでおきましょうか。もうなんか初日プライチいいやっていう。これ完璧な布陣でしょ。すごこれはなかなか見れないぞっていうかね、今詰まってるステージでこういう盤面作りたいね。まあそっちはそっちでね、生き残るのが大変だから、なかなかね、思い通りにいかないっていうのもわかるんだけどね。 OK。 さあ、次はあと2手か。そうだな。そうだね。どうしようかな。もう何やっていいかが、何やっていいか分かんなくなってるな。エイミーもドラキュラにしちゃうか。まあでも、エイミーはエイミーで強いからね。となると、どうしようかな。まあ、こんな感じで行ってみるか。しまった。そうか。そこ変換されちゃうから、ボットが。次ね、四つ消しようかと思ってたとこ消えちゃいましたね。まあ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 。ここまで完璧な構えになったらもう、十分なんだけどさ。さあ、じゃあラスト、気持ちよく、ボスを倒しましょうか。ね、どうしようかな。パズル自体は、ちょっとね、適当になっちゃうけど、こんな感じで、消していってみましょう。さあ、またね、レベルマックスのボットも、変換にぶち込んでね、顔色の悪いドラキュラがまた生まれるかもしれないぞと。オッケー。本当に出てきた。さあ、これでボスもすごい勢いで解ける。オッケー。はい、ということで、まあ、ちょっとね、リクエストのあったステージ26やってみたんですが、まあ、思いのほかね、パズルが終盤うまくいって、なんかね、すげえ強い盤面が出来上がって楽しかったっすね。あ、
しかも斜め入れ替えゲット。これはあれだな、ちょっとクリアできてないステージに挑戦してみたいところですかね。はい、というわけで、まあ、今回はね、これで終わりにしようと思います。ありがとうございました。よいしょー。